よろしく。サイヤ人はフリーザ軍の命令通りに働けばいい。カカロッタ、まだ保育カプセルの中か。自慢の我が息子よ、お前の潜在能力は天才的だ。我が息子ブロリーを辺境の星に飛ばすおつもりだとか。俺はブロリーを最強の戦士に育て復讐をする。時間がないかもしれないんだ。フリーザはよからぬことを企んでいる。星ごと消えていただく絶好の機会じゃないですか。絶対生き延びるんだぞ。いやー